はい、どうもタンタン札幌店です。今日はアヌエヌエですね。こちらご紹介したいと思います。アヌエヌエブランド、まあ、独特の形状だったり、まあ、デザイン、ね、インレイとかこういったデザインなんかがね、特徴的な一本、そしてヘッドのね、この人の形のインレイですね、ロゴマーク、これもね非常に印象的で見たことあるなっていう方多いと思います。まあ、その中から今回はムーンバードというシリーズですね。ムーンスプルースというスプルースをトップに使ってまして、サイドバック、これはローズウッドですね。はい、このローズの素材を使った一本でございます。まあ、ギターでねよくあるスプルースローズの組み合わせということで、音はねすごく迫力がある感じかな。これでソプラノサイズ US200 というソプラノサイズなんですけれども、幅もそこそこあるし、結構音がソプラノとは思えない、こうなんていうんだろう、コロコロとした軽い感じじゃなくて、ソプラノでも非常にしっかりとした、ソプラノなんだけど、このハイポジションのこの辺の音もねしっかりと出る方だと思いますね。フレットもちょっと大きめで少し R がついてるんですよね。なので非常にこう制覇とかいろんなコードワークなんかも弾きやすいですし、こう押さえた時にこう音が出しやすいっていうかな、フレットの高さがあると、うん、そんな感じだと思います。コードワークでもこう一音一音アルペジオ、ソロ弾きなんかでも非常にこう音がソプラノなんだけど、一個一個粒立ちのねしっかりとしたそういった音が出しやすい一本かなと思いますし、こうカッタウェイというか独特のここの形状ですよね。こうジョイントの部分が4弦側は12フレットのところなんですけれども、1弦側はこれ15フレットのところにここジョイントがあるので、そういった意味もで、ソプラノサイズでもこの辺の、まあ、カッタウェイモデルなんかと同じような感じで非常にこの辺も音が出しやすい、使いやすい、そんな一本になっているんじゃないかなと思います。さらにね、このアヌエヌエというこのブランド、まあ、他のモデル機種も全部そうなんですけども、非常に仕上げが綺麗ですよね。こういった感じで、なんていうんでしょう、細かいところまでの仕上げが非常に綺麗に仕上げられている。インレイワークとかもそうですよね。独特のこういったバインディングのところなんかもね、ちょっと一工夫というかな、ボディの実際の外周から少しだけこう木を入れたりして、ここら辺もそうですよね、少しね変わったデザインになってたり、こういったところも非常に考えられてますし、あとはフレットかな、特筆すべきはフレットの仕上げがものすごい綺麗なんですよね。他のいろんなメーカー、ウクレレメーカーありますけれども、かなり綺麗にこう磨かれてるし、エッジの処理、これなんかも非常に綺麗にされてる方ではないかなと思います。はい、なかなかここまでね、磨きを綺麗にやってるブランドって少ないんじゃないかなと、そういった印象ですね。はい、ということでこちら、アヌエヌエからですね、ムーンバードというシリーズ、スプルーストップ、ローズウッドサイドバックですね、はい、のこちらは US200 というソプラノサイズでございます。ソプラノですけどもね、いろんな使い方できる、そんな一本じゃないかなと思います。ぜひお問い合わせお待ちしております。それではタンタンでした。